今日も知識性武装するナレッジアーマードです。今回は16ビットセンセーションのアニメですね。こちらについてトモさんとお話ししてまいります。よろしくお願いします。はい、お願いします。16ビットセンセーションアナザーレイヤーという副題がついておりまして、これもともと2016年にコミケにて発表された同人誌、三海美里さんと天津たつきさんと、若木たみきさんによる合作の作品ということなんです。で、もともとが同人誌で、あの主人公がそもそも違ってて、このアニメに出てくる上原芽衣子さんっていう、あれですね、スタッフの一人の、なんつうの、グラフィッカーの女の子が主人公だったんですよ、もともと。なんですが、アニメ化するにあたって、もう全く別の主人公の、秋里好葉さんっていう女の子を据えて、その子が、現代からタイムリープして、昔の制作現場はこうだったんだよというのを今の人の感覚で見直していくというプロットにしようということで、この、若木民樹さんが原作者の一人が提案して、大幅に原作から内容を変更してアニメになったということで、もともとはこの芽衣子さんが主人公で、この子が大学生の時にバイトで入って、右も左もわからないままこういう制作現場に入っていって、やがてそういった美少女ゲームっていうのはこういう風にして発展していきましたっていうのを、クロニクルを年代順を追って実話を交えながら、そういった話をしていくっていうのが元々なんですよ。なるほど、ということなんですが、2023年の10月期のアニメで、全13話でやりましたというので、ついこの間ですね。で、監督が佐久間隆監督で、この方はソードアートオンラインの助監督やってた方で、まあアニメーター出身ですかね。で、キャラデザが佐々木正勝さんで、80年代からアニメーターとして活躍されている、まあまあ子さんの方ですね。で、アニメ制作会社がシルバーっていうところで、マブラブとか、君が望む永遠とか、まあアージュの作品を結構手掛けてる会社ですね。なんで私的にはアージュの作品好きだったので、君のぞとかマブラムとか、アカネマニアックスとかそういうの好きだったので、まあ、シルバーさん制作だとちょっと私はいいなっていう感じだったんですね。というところで、まあまあ原作から大幅改変されて、主人公はそもそも新キャラっていうさらにタイムリープものっていうところですね。で、音楽は屋敷さんっていう方で、まあ、この方はもともとボカロピーやってる方っていう感じですが、トモさんはどういう温度でこれ見てました？はい、アニメを、なんだっけ、この今期のアニメで見ようと思ったんだけど。そう、というわけで、キャッチコピーが美少女は世界を変えるということで、そのゲーム制作をやりたいと思って、ゲーム制作会社に入った秋里好葉ちゃんが、理想と現実のギャップで困り果ててしまってっていう、まあまあ流れで、そのかつての名作が安く売っているお店っていうところに迷い込んでっていう話なんですが、まあ、トモさんは、これはどういった温度感覚で見てたんですかね？特に深いあれはなくて、思い入れも何もなくて、ただ今期のアニメとして見てたんですけど、なんか SNS でなんか面白いぞっていう話がちょっと盛り上がってたから、
あ、でもただの萌え系アニメじゃないんだと思ったのと、なんか古い、あの、なんだっけ、ギャルゲーっていうか、メロゲー。メロゲーか。をキーにするけど、結構違う、あの、タイムリープものだったりして、ちょっと面白いと思って見てました。そうそう。僕は、あれなんですよね。まあ、トモさんにお勧めされてた白箱とかも見る流れで、その働く女の子シリーズの、まあ、流れというか、白箱はアニメを作る女の子、あ、16ビットセンセーションはゲームを作る女の子っていう流れで、あ、いいなと思って見たっていう感じなんですよ。うん、で、まあ実際見たら、その実在するゲームの名前も出てくれば、パッケージとかそういったのももじってんじゃなくて まんま出てくるし、うん、結構その本当にあるものを言っちゃってる、ね、その権利関係とかもちゃんとクリアにして出してるところがすげえなと思ったんですよ。ああ、そうですね。うん、それがまあ画期的で、結構なんていうかする、あんまりこうビッグタイトルって感じじゃなくて、あんまり見てる人いなかったかもしれないけど、その辺がすごい整理されてちゃんとしてるなーっていうのがびっくりしましたね、見てて。なるほど。で、その秋里この葉ちゃんが主人公、19歳だったかななんですけど、声優さんがね、小川葵さんでですね、何を隠そう、かぐや様は告らせたいのかぐやさんなんですね。あ、そうだった。すごいんですよ。あと、コミさんはコミショーですの、コミさんなんですよ。あ、はいはいはい。なので、もうめちゃくちゃ、ビッグネームが、を主役に据えてるんですよ。うんうん。で、この人自体は若いんだけど、やっぱこの数年ですっごい頭角を現してて、今その、かぐや様の時に、やっぱその、原作の赤坂赤、今をときめく、推しの子の原作ですよね。うん、赤坂赤は本当に刺さる演技をしてくれるっていうことで、もうすごい大絶賛してたっていう。なんで、このはちゃんの声は本当にずっと最初泣き言言ってたけど、だんだん希望に燃えてって、なんかもうすごい最後の方はもうなんか私が頑張るから大丈夫みたいな感じになってて、もうその幅がすごいさすがだなっていうところだったですね。うんうん、なのでそういったキャスティングも良かったっていうのを、でキャスティングが何がすごいかっていうとですね、そもそもですね、その元々の主役だった上原芽衣子さん上原芽衣子ちゃん の声優さんが堀江由衣さんっていう方で、まあ超レジェンド声優なんですね。もう90年代ひいては80年代の終わりぐらいから活躍されている。ラブフィナの主人公だったりとかもやってるし、だし、あれですね、香織さん、下田香織さんやってったっていうのは川澄愛子さんだし、この人ももうマホロマティックのマホロやってたりとかするので、もう本当にすごい人たちがこう声優で結構ね、ヤフー知恵袋で、16ビット先生ですね、やたらめったら声優豪華なんですけど、大丈夫なんですかぐらいのこと言ってるっていうね。それぐらいの人たちが出てるっていうところなんですけど、でも実際もう、あれだったですね、声優に関してはもう非常に安定感があってよかったですね。演技に関してね。というところがあって、まあ、主題歌が、しょこたんですね。中川翔子さん。ああ、しょこたんでしたね。そう。で、しかもですね、このしょこたんの、この曲のタイトルがですね、65535なんですよ。もう最高じゃないですか。はいはい。65535つったら、我々の世代の中ではもう最高の、数字じゃないですか。うん。これ以上ない数字ですよ。何ビットだっけ？16ビットの中での、2の16乗ですね。だから16ビットなのか、そう。要するにカースト値の値のスラングなわけですよ。なので、
経験値の上限が65535だったり、与えるダメージの最高値が65535だったりするわけですね。まあその辺はプログラムとかハードウェアの知識を持ってる人なら、あの純粋に反応する65535。そうなんだけど、僕はそういう知識は何もかかわらず、やっぱりその65535までいったらもうこれ以上いかないっていうイメージがファミコンの頃からあるわけですよ。そう、だからまあ16ビットに進数での最大値ということですね。うん、でこのタイトルもすごいし、なんかもうやっぱしょこたんがそれを歌ってるっていうのも良かったし、でエンディングの曲は「リンク」っていう曲で、木の葉かっこ古賀葵さん本人が歌ってるっていうのも良かったっていう、うん、っていうところで、この作品のそもそもがですね、まあ16ビット PC 全盛期の開発現場の状況の記録のために実話を交えて描かれたものっていうのが元々のコンセプトなんですよ。うん、それをまあ現代の人の感覚で見るためにはということで、そういったタイムリープものという概念がまあ足されたっていうところですね。それは知らなかったですね。なんで、あの、し、なんていうんですか、資料としても非常に、貴重な内容の番組なんですよね、あの作品ですね。あの、エロゲのビット絵が出てきたじゃないですか、いろいろと。はいはいはい。ああいう感じは、当時僕、PC とかエロゲとかやってなかったけど、でもああいうのがあるっていうのを知ってたから、うん、なんかこう、ノスタルジックに、僕らの世代、要するに40代とか、はなんか懐かしいっていうか、あ、こういう状況あったなっていうので見れるっていう感じはありましたけどね。そうなんです。それを若い人の視点で見せるために主人公を変えたっていうんですよね。うん、なるほど。そういうこと。今だったらやっぱタブレットであっても絵描けるのに、なんでこんなことをやんなきゃ絵が描けなかったのかっていうのを説明する必要があるために、そういうわざわざプロットにしたっていうことですよね。てか、あのアニメーション、てか、まあ、このアニメーション、16ビットセンセーションのこのアナザーレイヤーっていうアニメーションのターゲット層っていうのは、結局おっさんがターゲットだったのか、若者がターゲットだったのか、どっちだったんですかね。どっちもじゃないですか。おっさんは懐かしいし、若者は、なんかその歴史漫画的な感じで、世界初めて物語を見る感覚ってやつ。あれそうじゃないですか。世界初めて物語ってあったじゃないですか。うん。あれはタイムリープして、この、ね、納豆がどうやってできたのかみたいなのの現場に居合わせるみたいな話。なんか懐かしいこと言う。アニメやったやつじゃないですか。だからそれですよ。それまさに。なるほど、うん。それをやってるってことですよ。ああ。うん、そう。で、1992年のアルコールソフトっていうのがところがまあ舞台になっててっていう感じで。うん、そこの、まあ、本来の主人公はそのメイコさんっていう、まあ、アホ毛がある茶髪の女の子なんですけど、うん、が、まあ、結構レジェンド絵師として成り上がっていく話で、で、まあ、その後に ストーカーもついてしまうみたいな描写もアニメでもあったけど、まあ、実際そうだったみたいな、うんうん、ところですね。で、下田香織さんっていう、あのいつも猫耳のつけてる、巨乳の、細めのお姉さんいるでしょ、うん、もう あらゆる性癖を具現化したようななんで私はこの香織先輩が一番好きなんですけど、もちろん、はい、でまあそこを脇を固めるのがあの店長ですね、六田勝さん、店長当時32歳らしいですよ。32歳で店長。ああ、そして守くんですね、六田守くん息子の、はいはい、で守くんはこの原作だと 10歳らしいですよ。おで10歳でなんかもうひらがなよりも先にアセンブラ言語をマスターみたいな、なんかそういう、ああ、うん、っていう記載で、まあまあアニメにはそうですけど PC9801 を愛しているっていう、98を連動させてクロックを無理やり稼いですごいことをやってましたけどね。
確かに。あの辺っていうのは本当に我々世代じゃないと分かんない概念ですよね、ってね。PC98 とかって、そうだったかな。まあでも PC98 はさすがに僕は全く触れてないですね。やっぱ Windows からしか触れてないんで、パソコンは。僕も、Windows 3.1 とかで PC98 って使ってたけど、でもそれは、今回のアニメに出てきたような使い方じゃなかったかな。そうで、まああとはアルコールソフトのメンバーだと、そのキョンシーって言われているゴミ川キヨシ、キヨシだからキョンシーで、あのマスクずっとかぶってるシナリオライターの人とかね、まああとは重要人物だったのは、あの山田東也ちゃんですね。この葉のお姉様って言ってる山田東也、彼女も巨乳で、であと、まあ、登場人物としても、まあ、エコーっていう重要な、まあ、神様みたいな、観測者みたいな、なんかあれですね、春日でいう長戸ゆきみたいな存在がいるみたいな。なんか、高次元の存在でした。そうですね。で、多分、これ、結構考察サイトとかでも言われてるのが、結局、一番最初の、おばあちゃんは結局何だったんだと。おばあちゃんって、その後も出てこなくなってからもう二度と出てきてないから、あの世界に誘ってくれたおばあちゃんが何だったのかわからんっていうのがいっぱいあって、まあ結局はまあエコー3が犬が、同じ犬がいるので、まあエコーが形を変えてそうやって誘ったんだろうという、まあことで落ち着いてるっていうところですかね。なるほど、っていうねのがあって、まあさっきも言ったけど、まあ雫とか傷跡、トゥーハート、まあエルフの同級生とか、リフのコミックパーティーとか、キーのカノンとかね、まあそういう実在するゲーム、まあ、ハッピーメーターが実在するゲームがそのままのイラストでパッケージに出てきたりとか、あとあのコノハが、まあ、自身を鼓舞するときに自分でね、集中力を高めるためときに聞くクラリスのあの窓まぎの曲とかがね、顔はしたい約束忘れないよってあれがかかったりとか、いやそういう権利関係全部クリアしてこういうの出してくるの本当マジすごいなと思ったんですよ。秋葉原の文化が好きな人、まあ現実のそのあれも権利関係のやつもそうだけど、なんだろうな、結構ちゃんとね、そういうところできる、なんか嘘っぽくなっちゃうところをね、そこを原作をちゃんと使うことによって、そう、感情移入させるっていうか、なかなかうまいですね。そういうのあったあったっていうのは思わせるっていうのとだし、なんかそのやっぱそのもともとがああいうこういう時代もあったんだよっていうのを記録を残すためにポップに同人誌として出したっていうのもあるので、なんかその16色なのになんでこんなにカラフルに見えるんですかっていうのテクニックで、その編みかけっていう感じあったじゃないですか、いろんなやつをドット単位で混ぜることによってグラデーションを作って、その遠目で見ると違う色に見えるようにするっていうテクニック、でこれってファミコンの時代でもあって、ファミコンだと音楽が一応3音しか出ないわけですよ。そうですね。なのでこういう音をこれをこの音ミとソを同時に出すとできないので、これを細かく連打することによってやると和音に聞こえると。ファミコンっぽいねっていう技術と同じなんですよね。確かに。そう。っていうことを、こう涙ぐましくそこでグラデーション出してますとか、そういうテクニックを惜しげもなくやってみたり、なんかそのね、披露してみたりとか、ラップスキャンって言って、要するにその、この原画を、サランラップにこう映したやつをブラウン管に貼り付けて
そこにドットを置いていくという、絵の描き方をするみたいな。うん。うん、そういった、なんかちょっと、いにしえの、なんかこのアナログの、なんかこう、知恵みたいのが、まあ、ひょひょいってこう、軽く出てくるのが非常に良かったっすよね。昔の方が制約があるから、その制約をうまくクリアするためになんか容量の制約とかねを超えていく、なんていうの、あの知識というか知見というか、そうですね、そんな風にやってたんだみたいな、そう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 、そういったのも涙ぐましい、そういった努力みたいのがまあ当然としてあって、今の人はそういうことなくて簡単にこうね、なんならそのタブレットでパッとタップすれば、あそこのね部分のレイヤー全部同じ色にできちゃって、あとはハイライトで調整するとかそういうぐらいしかもうでできちゃうよっていうのがちょっと嘘のような世界なわけですよ。ハイライトだとドットで表現するわけだから、うん、だからすごいことを、実はそういうことに時間割かれちゃってたんだよっていうことね。ただ、それっていうのは熱のこもった一枚絵なんで、やっぱり魂こもってるから、その一枚絵をみんなすごい五章大事に、すごい、もう、なんかもう、目を皿にして穴が開くほど見つめるわけですよ。確かにね、今の CG とかってあんまりこう、ありがたみを感じないけど、ああいうなんかドット絵の独特な雰囲気がありますよ。だからそれがエロゲーに立ったのかギャルゲーだったのかわかんないけど、エロゲーだったらちょっと色っぽさもあるし、なんかわかります。そうですよ。だからおっぱいのもその下乳の部分のこの影の処理とかをどうやってんのかみたいな、拡大してみたくなるみたいな、そういうのをやるわけですよ。クリエイターの知識としてね、結局そういうのって、うん、まああのフィギュアとかもそうだけどさ、あんまりそういう文化に詳しくない人はなんかあんまりこういい目で見ないじゃないですか。でこれがですよ、実はですよ、気持ち悪いオタクが作ってんのかと思ったら、実は女性スタッフの方が多かったとか、そういうことがザラにあるわけですね。ああ、そうでしょうね。うん。だから、そういったのも、なんか一つの扉を開けたなっていう感じがして、この作品は、ああ、その、エロゲ好きの女の子が、可愛い女の子がいっぱい出て、こんな幸せなことがないって言って、喜びながら作ってるっていうのって、なんか救われるなって思いますよね、見ててね。どんな文化も結局本気で作ってる人がいるから、そういう人からしたら別にそういうなんかまあ突き詰めたいだけであって、別にそんな横島なことは考えてないのかもしれないっていうのがちょっと面白いです。そうですね、まあまあ、あの消費者は横島のことを考えながら買うんですけど、そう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 、だけど制作者側っていうのはあんまりそうなんだろうなっていうのはちょっと面白いですね。あくまでも商業的にというか、マーケティング的にそういうことやってる。だから情熱を持って作ってて、やっぱそのエコーも言ってたけど、これに我々に足りないのは熱なんですと。うん。うん。言ってる。あれなんか AI っぽいものを示唆してるかもね。そうですね。AI のこと言ってますよね、きっとね。AI っていうのは簡単にものを生成できるけど、それに人間、そこに人間の熱はないっていう。そう、なんかそれ今話してるけど。うん、まあそれまあでもアニメの中でも言ってたっすよね、きっとね。うん、僕らかもね、うん、っていうのもまああって、また面白かったのが、木の葉ちゃんの髪の毛が、インナーレイヤーが青い髪をしてたじゃないですか。これは毎回その髪は染めてるので毎回聞かれるっていう。はい。だからよほど誰もやってないというか、もう見たことない髪型を現実にしてくる人だったんだろうなっていうところですね。今その部分的に髪の色変えるって普通じゃないですか。そうですか。ええ、まあ多分一番最初は関口宏だと思うんですけど。はい。うん、でもまあそれがおしゃれだって今なってる世界線だから、非常にこうね、よくそういった描写もシナリオも良かったなって思ったですね。たまにああいうフォーマットで見た目なんかただの萌え系アニメなのかなって思わせつつ、意外とそうじゃないみたいなのが
たまに紛れ込んでるから、うん、だから僕はああいう風に、まあ、今回の16ビット先生賞もそうだったんだけど、とりあえずざーっと見てみて、まあキャラのデザインとか見るとちょっとこう萌え系なのかなっていう、ただ萌え系のあれをまとってるけど、いや意外とそうじゃねえじゃんっていうのが引っかかるとちょっと見るみたいな。そう、あの意外とね、こう言ってることまともなんですよね。そうそうそう、コノハも言ってることも泣き言言ってるけどまともだし、みんなあのまともなこと言ってるし、あのマモルくんなんかは本当にあの終始まともですよね。終始まとも、ああ本当に最初学生服着てたけど、だんだんおじさんだって、おじさんのマモルくんとか言ってて、でここで何がいいって、この先何がいいって、そこにラブが芽生えないところがいいんですよね。ああ確かに、そう、マモルくんはずっと一人でも、ひょっとしたらコノハを待ってて一人でいたのかもしれないけれど、うん、ただそこにそういうなんか描写はないんですよ。あれだね、なんだっけ、あの孤独のグルメだったってことですね。フジテレビが作った孤独のグルメはラブとか入っちゃうけど、テレ東が作った孤独のグルメだからラブは入らなかった。あーうまいな、そこそういう感じですよ。そこのところの積み上げはちゃんとできてて、そう分かってるってことね。そう、一見なんかそこになんか絆と愛が芽生えそうではあるが、そうではなくて、じゃあ一緒にゲームを作ろうっつって終わるところが良かったんですよ。そうです、すがすがしかったんですよ。確かに、うん、だから一部ではやっぱりなんか全然違うじゃないかっつって怒ってる人もいるし、あそうなんですか、うん、そういうことも、まあ、まあ言う人もいるでしょうよ。なんだけどもうまあ元々の原作知らんし、あもう物として非常によかった、よくできてた、もう働く女の子シリーズとして良かったという観点ですね。はいはいはい、うん、なんでね、これ要するにそのゲームの黎明期から人生をこうなぞってきてる我々世代としてはですよ、うん、それこそ本当にドット絵の拙いドット絵で、これがカエルですか、カエルに見えないけどカエルってことでいいんですよねみたいな時代からですよ、うん、そういう想像力でカバーしてた時代からですよ。今や何でも自分で言ってくれるし、全部言ってくれてしまうので、見たものが全てになってしまう漫画やアニメと全くあんまり変わらない、ゲームですよねみたいなところもにまで至るまでのものを観測者として本当にこう眺め続けてこられた世代としては幸せなことだなと思って、それのまあアーカイブとして見るには非常にいいサンプルだったって思いましたね。うんうん、ですよね。本当はだってファミコンだって8ビットだったし、スーパーファミコンでも16ビットで、プレステで32ビット、セガサターンで32ビットを並列でやって64ビット9って言って嘘ついて、で任天堂64が出てっていう感じで、そのビット数が正義みたいな時代が90年代にはあって、そうですね、うん、そういった流れを見てきて、そして浴びてきて、それに流れに乗ってきた我々としては、この作品っていうのは本当に自分のアーカイブでもあるなっていう気がしますよね。いいタイトルですね、16ビットセンセーション。センセーションあれですよ、だったんですよ、本当に。で、まあ、だから原作とまるで違う世界なんで、一応アナザーレイヤーになってるってことでしょ。なるほど。秋葉原がなんか無味無臭みたいな感じになってるのもちょっと面白かったっすけどね。ああまあこれはあれですよね、シュタインズゲートのオマージュですよね。ああかもしれないです、うん、なんでやっぱりそういう、うん、いや何か実際そうなりかけてるっていうか、もうだんだんそうなっていくかもしれないっていうか、UDX の感じっていうか、何で言えばいいんだ、もともとはね電気街でした、でいつの間にかなんかアニメとか、なんだっけ、メイド喫茶みたいになってるけど、なんかだんだんそれも凋落していく感じがして、結局ああいう感じの無味無臭な街になりそうな気もしなくはないんだけど、再開発で
多分なると思いますね。なんかやっぱり泥臭いああいう萌えの文化ってやっぱりちょっと淘汰されつつある感じしますよね。今はね、なんだっけ、外国のねあれとかが面白がってくれてるけど、いつまでも続くのかなってちょっと思ったりして。でもやっぱり、うん、なんだっけ、道に溢れてるけど、もうみんな飽きてるじゃないですか、めっちゃけ水木さん。飽きてる飽きてる。うん、でやっぱり僕的には衝撃だったのは、やっぱり秋葉原にあるバスケットコートがあったところにできたはずの萌えの文化の象徴というか最高潮のだった AKB48 カフェがなくなってしまって、AKB48 カフェっていわゆるそのメイド喫茶の究極系だったわけですよ。AKB の経営制服着て、なんならそこから AKB に入れるかもしれないような子たちが、ね、お給仕してくれるっていう、こんなありがたいカフェはなかったわけですよ、オタクにとって。でも、大元って AKB って劇場があったんでしょ？まさに。あそこのドンキの上にね。うんうん。あれって今もあんのか？わかんないけど。いや、わかんない。うん。いや、僕も行きましたよ。チケット取って行きましたよ、わざわざ。こじはると握手しましたよ。これすごいっすね。今は昔だし、 AKB カフェも行きましたよ、何回か。行った行った。もう楽し、めっちゃ楽しかったですよ、本当に。もう本当にメイド喫茶行ってると同じ感覚だったっすね。すごいね、うん。でもそれもなくなっちゃって、で今は、うん、まあまあ魂ネーションのバンダイの、ね、直営店になったわけですよ、あの場所は。ガンダムカフェもなくなっちゃったから。ああ、そうなんだ、うん。カフェじゃなくて全部、フィギュアショップになっちゃって、なっちゃったって言い方もそうだけど、あれだけど、僕的には、まあ、あそこで、フィギュアいっぱい買ってるから、まあ、直営店が広くなってよかったなって思ってるんで、まあいいんですけど。だって、まあ、そう。だから、秋葉原ってすごい変わってますよね。もう日進月歩で変わってますよね。まあ、要するに人の欲望を見つめる街だから、その人の欲望が変わったら街の形も変わっていくんでしょうね。そうだから、この間スチャインズゲートの聖地巡礼をやって2時間かけて一人で、うん、それで1円も使わないで帰ってきたんですよ。牛丼3本ですら急転日で牛丼すら食えずに帰ってきたんですけどなんですけど、まあでもやっぱそのスタインズゲートの放送当時とも変わってるし、うんうんうん、なんで、まあ16ビットセンセーションっていうのはそういったこれから変わっていく秋葉原の街のことも象徴してるのかなとも思いますね。そうですね、うん、まあそういうことで、まあ自然発生的にトモさんと16ビットセンセーションの話しようかってなったんですけど、改めて見て、まあまあまあ、僕は白箱と並んで見たんで、その、働く女の子シリーズの一環として自分では見た感覚があったんで、まあ非常に、そういった面でも良かったなっていうところでしたね。うん、まあ、白箱はアニメーションを作るわけで、16ビット センセーションはゲームっていう視点ではそうかもしれないですね。なので、どちらも我々が生きてきた人生のアナザーレイヤーであるので、とても得るものが大きかった作品だと思いました。はい、うん、というわけで、16ビット先生のお話、トモさんとさせていただきました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。